輸入雑貨店店長の日常。今日も雨の日曜日ですね。昼ご飯食べるのにね、さっきスーパー寄って今日はこれスパゲッティを買ってきました。スパゲッティなんかね、もう1年2年もう3年以上食べてないね。久しぶりですよ。前からねスーパーであるのは美味しそうじゃのう思って見てはおったんですけど、今日はスパゲッティを買ってお昼にします。美味しそうですね。スパゲッティにしようかね、グラタンにしようか迷うたんですけどね、スパゲッティが前から気になっとったんでスパゲッティにしました。で野菜、トマトが美味しそうだったんで、二重底になった。最近パッケージがね二重になってるのが多いですよね。レタスとトマトだけだと思ったらそこにはキャベツが入ってました。キャベツでしょこれ。ほんとパッケージが最近いろんな形態のが出てますよね。レトルトもね袋ごとレンジかけられるのがあったりして、トマトも久しぶりだわ食べるの。よいしょ。でドレッシングね。よしよし、完成。いただきます。美味しそうですね。お湯が沸いてきたので、ポタージュスープ、でお湯をよし、ちょっといいかね。よう落とすよね。よう落とすわ。何かを落とす。よしと。
でお風呂を温め直して、さっきスーパー見てたらね、1個売りのねスターバックスコーヒーがあったんだね。1個売りっていうのは珍しいよね。あんまり見ないですよね。だいたい3個とかね、それぐらい入ってるのに、バラ売りのこれスターバックスコーヒー。スターバックスってね、私実際は行ったことないんですよ。でも美味しいよね。さすが言われるだけあって、スタバってこれがね、なんかよく滑るんよね。これね、ネパールで買い付けた銅製のやかん作ってもらいました。お気に入りです。いいですよこれ。IH ではちょっとね使えないんですけどね、ガスの火とかね、薪でも使えるしおすすめですよ。感じもいいし。おっとっとっと、よし、危ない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 。もう一回お湯を注ぎますかね。もう止めとこう。よいしょ、しっかり持ってね。これぐらいかな。なんだよこれはもうなんかひっくり返すよね。よし。いつもご視聴ありがとうございます。この動画を見て気晴らしになったと思われたら、グッドボタン、チャンネル登録をぜひよろしくお願いします。引き続き気晴らし動画をアップしますので、よろしくお願いします。